布さんと監督、俗世間から離れた生活してそう。でおなじみ、レオザフトボールでーす。ね、壺焼いたりね、いろりで食事したりとかね、なんか今すごい剣士のかつての師匠感ありますよね。うん、なんかね、生配信で盛り上がった話題なんで、あるあるで使わせていただきました。というわけで始まりました、トークザフットボール。今日も楽しくサッカーの話していきましょう。今日のテーマはこちら。アルテタアーセナル復調の理由と、今後への懸念というわけで、アーセナルですね、もう、昨日のスパーズ戦素晴らしい試合をしましたね。ダービーマッチで3対1の快勝っていう感じで、ね、ジャカがね、倒れてた時間の失点以外で言うと、本当まあ、スタメン選びからその後に起きた現象、そして後半の相手の弱みをね、もうきちんと把握した上での、このスタイルの変化みたいなね、試合のなんか締め方以外ですね、もう100点満点のような、そういった素晴らしい試合をしてくれまして、アルテタの良さ、そして選手の良さがかなり出た試合になったと思います。なぜね、開幕のですね、まあ、時期から、まあ、かなり批判されていた、まあ、アルテタのですね、アーセナルがなぜここまでいいチームになったのかみたいなのをですね、今回の動画では深く楽しく解説させていただきますので、最後まで楽しみにしてください。というわけで、まずスパーズ戦のスタメンの方、ご覧いただきましょう。はい、こんな感じでして、もう 4-2-3-1 でね、冨安、右サイドバックに入りまして、チームのね、マンオブザマッチに選ばれるぐらいの活躍を、しました。まあ、今日のね、ヤフーニュースとかいろんなところのね、まあ、ニュースで、そのスタッツとか、そういったデータ面、こう紹介されていますけれども、まあ、それ以外にもですね、こうデータに現れないような、準備力、特にソン・フンミンがですね、まあ、サイドでの突破、これできなかったのもですね、点は取ってるんですけど、やっぱり冨安のですね、まあ、準備力だったりですとか、周りの選手との連携、やっぱりサッカーってレベルが上がれば上がるほど、ね、1対1でね、もう相手にいい状況でボールを持たせて守りきれるっていう、まあ、そういったスポーツではありませんので、冨安の常にですね、試合から集中力を切らせない、強みが出たと思います。ケインがね、ゴール前に詰めるシーンとかもですね、冨安がキーパーのね、弾いたボールをですね、かき出してるシーンとか、まあ、ああいったところで冨安の常に次に何が起こるか、自分に何ができるかっていうのを、まあ、予測してるスタイルっていうのは、本当どのポジションにおいてもですね、監督としては、まあ、信頼ができる、派手ではないですけど実利的な、最高級のプレーをしてくれる選手だと思いますので、今後もね、冨安スタメンに選ばれ続けると思います。でですね、他の選手で言いますと、ね、ペペが外れまして、まあ、サカ、スミスロー、腕ゴール、ね、データ的にもね、勝ち点につながりやすいこの3人が選ばれましたね。普通にペペが悪くてこの選手たちがいいっていうだけじゃなくてですね、こうなる法則みたいなのもあるんで、その辺も含めて、説明させていただきたいと思います。アーセナルが復調した理由としまして、僕今回、3つをですね、挙げさせていただきました。その一つ目がこちら。はい、負傷者の復帰ですね。これ開幕戦のスタメンと比較してみると分かりやすいです。まずこちらがね、スパーズ戦のスタメンですけど、このまま切り替えます。ドン。はい、こんな感じで、青の方がアーセナルでアウェーチームなんでね、ワイスカウトさんからの引用なんでちょっと分かりにくいかもしれませんが、ただですね、主力級の、しかもですね、センターライン、このね、サッカーにおいて非常に全体に影響を与えやすい中央のポジションの選手がガンガン変わっていますね。負傷者からのですね、まあ復帰っていうところですごく大きな影響を与えた選手が、まあ、2人、ないしは3人いますね。1人はまずマガニャンイス。まあ、この選手がいるかがいないかでですね、まあアーセナルのバックラインの安定感全然違います。地上戦でも空中戦でもめちゃくちゃ強くて、まだ若くて、ファンダイクになれる素質をね、持ってる選手で、言語面でね、ここからレベルアップしていったらもっとコミュニケーション取れて、ピッチ全体に影響をね、与えられる選手だと思います。ビルドアップでも貢献できるんで、マガレアイスが、まあ、戻ってきて、このね、開幕時のスタメンよりも、かなり安定感が増した。そしてトーマス。トーマスがいると、ね、カバーリング範囲の広さ、そしてですね、相手から奪い取る、まあ、このテクニックと、ボディコンタクトの強さ、そして、味方のディフェンスラインからボールを引き取った時の展開力だったり、縦に刺す、まあ、能力、ミドルシュートの威力、もう全ての面でですね、2段階ぐらいレベルアップするんですね。なんでこのトーマス、マグナイスが戻ってきたことめちゃくちゃ大きいですし、またフォワード、大場面なんですね。正直、開幕戦のバロ軍がですね、まだトップレベルだと厳しい。バロ軍自体をスカウティングしたところ、まあ、本当オバメアンとラカゼットの中間みたいなプレースタイルの選手で、裏にも抜けるんですけれども、このボール引き取ったところから味方の上がりをサポートするようなキープ力を生かすみたいな、まあ、そういった選手でした。ただですね、トップデビューでやっぱりですね、ブレントフォードの、まあ、夫人も 5-3-2 で中央を固める形で、非常にバロ軍としては難易度の高いデビュー戦になってしまいましたね。で、中盤3枚のブレントフォードに対して、間に置いていって、ゼロトップ的に働きできればよかったんですけど、そういった臨機応変さもなかったっていうところがありますので、ここにですね、まあ、オバメアンっていう、まあ、シンプルにね、もう実績も全然違いますし、で、チームの戦術的にですね、オバメアンが完璧にフィットするかって言ったら、ま
まだ難しいところあるかもしれないんですけど、それでもですね、まあサイドに流れながらのチャンスメイク能力、そして中央でもね、ある程度空中戦勝ってくれて、周りの選手とのね、あのパスワークとかの共有力も高いので、なんでこのオバメヤンが戻ってきたっていうのが大きいんで、なんでこのセンターラインの、まあ、3枚この辺の負傷者が戻ってきたのは、チーム状況をですねガラリと一変させるぐらいの大きな効果があったと思います。で、2つ目、それがですね新戦力のフィットですね。まずはですねキーパーのラムズデール、まあ、この選手に関してはレノがね、まあ、出ていきたいというそういう噂がありまして、ね、でセカンドキーパーからは、まあ、かつていたねエミリアノ・マルティネスとかと比べてだいぶね質が落ちてしまうというところがありましたので、なんでそういった徐々にレノと入れ替わさせるみたいな、まあこの噂が立ってたんですけども、もうがっつりすぐ入れ替わりました。でね、あのレノが決して僕は悪いキーパーだと思ってません。めっちゃいいキーパーだと思います。ただレノに関しては昨シーズンのミスとかですね、プレシーズンマッチのミスでちょっとねボールをつなぐ後ろから攻撃するサッカーでイップス気味になってしまっていまして、ビルドアップの安定感だったり、まあ、判断にね、まあ、かなり、まあ、あのマイナスな面が目立っていました。ってなるとこの辺でですね、まあアルテタが決断してラムズデールを使って、まあ、それがねあのチームのムードを一変させるところにつながったと思います。あのレノが粛々と仕事をするのに対してですね、ラムズデールはかなり周りを鼓舞しながらね、本当はあのもう威圧感のあるムードメーカーのキーパーみたいな、そういう感じですので、なんでねあのどっちかというとレノの一番いい時に比べたらラムズデールのですねあのビルドアップの安定感というのは低いように見えるんですけども、それでもある程度足元でボールをつなげますし、一応2点目の起点になりました。あれジャカがすごかったっていうね、本当はキーパーがああいうパスしちゃいけないんですけども、まあそういった運も現状を持ってる感じで、ビッグセーブの後のね周りへの盛り上げ方とか、まああいったところで本当あの戦術とか判断とか技術とかそういったね冷静さっていうのは当然サッカーにおいてめちゃくちゃ重要な要素なんですけど、チームが乗ってる時にそこにさらに薪をくべてね、もう火をねもう大炎にするみたいな、そういったねボンボン燃やして勢いを増加させるみたいな選手もまた必要なんですよ。なんでそういったところで今のラムズデールっていうのはキャラクター面でもアーセナルに勢いをもたらしていていいのかなというふうに思います。そしてですねベン・ホワイト、やっぱり空中戦の弱さとかそういったところでやっぱセンターバックがですね守備のところで脆さを見せると、まあイングランドのね土地柄もありましてすごくね攻められるところあるんですが、ただですね、まあ、ビルドアップ能力だったり守備の準備力っていうのはすごい高いところありますね。あのホームグローン性だから、こう評価されてるってところがイングランド人ありがちなんですけども、ベン・ホワイトに関しては後方からの持ち運びだったり、そこからの縦パスもしくはね裏へのロブパスとか、この辺の精度と判断素晴らしいです。あの前にね富安に、パス出さないみたいに言われてましたけども、きちんと出す意味があるときには、出して、そこからパスワークで縦につけたりサイドに振ったりっていうのもしていますので、攻撃的にボールを自分たちで支配して試合を支配するっていうサッカーを選ぶ上でこのベン・ホワイトの加入めちゃくちゃ大きかったと思いますので、このベン・ホワイトの弱さを、まあ、補うためにもですねマフェラインスが必要なんで、この辺のねバックライン質は高いんですけれども、そこからね、まあ、人が欠けた時にまたさっきのような問題出てくるかもしれません。で、あとは冨安ですね。もうね、日本人だから取り上げるっていうよりもアーセナル見てたら今の冨安のですね存在、あの足元つけた時にバタつく時はあるんですけれども、それでも前もっての準備力が攻守においてありまして、またね思考力も高いんで、このスペースがある時にはきちんと仕掛けて相手を引き寄せて周りを使って、それで次のね自分のフリーランニングによって他の選手たちをですねまた、助けるスペースを作ってあげる動きをする。なんで冨安を見ているとすごくね、まあ、サッカーの、奥深さを知れるみたいなところもありますし、また、そのね、この黒子的な役割だけじゃなくて、守備面でですねすごくファイトしてくれて、周りの選手と連動してね、周りの選手と連動しながらピンチで体を張って防ぎまくるみたいなのがありますので、この冨安の加入、本当ね、エメルソン取ろうとしてたっていう最初の噂がねありましたけれども、ここ本当冨安に勝ってマジで良かったと思います。なんなら最初エメルソン取ろうとしてた人にですねもう強くね問い詰めたいところがあるんですけれども、本当この補強1個の大事さっていうのが、冨安でですね、まあ、かなり伝わると思いますね。あとはまあウーデゴールとか昨シーズンいた選手なんで新戦力って言っちゃいけないのかもしれませんが、ただね完全移籍で獲得して、ね、昨シーズンのスタイルを分かりながら攻撃を遅らせるところを早めるところを分かっていて、守備においてもこのね前からの守備と撤退した時の守備の形の変わり方に完璧に対応してくれていますので、このねウーデゴールをですね、まあ、獲得できたっていうのはですね、話題性にはね昨シーズンいたから乏しいかもしれないですけど、めちゃくちゃ大きいと思いますね。なんでこういった即戦力のフィット、そこが使えてるってところが2つ目の大きな理由です。そして3つ目、それがですね適材適所、これをですねちゃんとまあ把握したと言いますか、そこにちゃんと行き着いてくれたっていうね、なんならまあ昨シーズンやってたんで一回捨ててやっと戻ってきてくれたっていうのが、正しい言い方ですね。まずこちらの属性表をご覧ください。
はい、ウイングと一口に言ってもいろんなウィンガーがいます。特にですね、今回のアーセナルの話で取り上げたいのはフェイクウィンガー。サイドに張るのがウィンガーのイメージですけれども、フェイクウィンガーっていうのは初期配置がサイドなだけで、中に入ってきて、司令塔的なトップ下的な活躍をする選手ですね。なんでこのね、アーセナルにおいてはそれがサカです。で、カットインシューター、ストレーター、初期配置はウイングなんですけど、そこからですね、利き足と、逆の、サイドにね、配置された選手が中に入ってくるのが、カットインシューターの特性で、逆に、ね、利き足側に配置されて縦に行ってクロスを上げるみたいな、まあ、そういったところがストレーターの特性なんでね、この、カットインシューター、ストレーター両方持ってるのが、ペペです。このあたりの、選手のキャラクター、ウイングってだけじゃなくて、ここを見間違えずに、なおかつ他の選手たちとですね、まあ、配置が、被らない、得意なエリアにですね、その選手が、まあ長くいて、そこからプレーを始められるっていうのがすごく重要なんです。なのでこちらをご覧いただきたいんですけれども、こちら集球学で作ったですね、各エリアの名称ですね、まあいろいろね、このエリアごとにセンターバイタルとかハーフバイタルとか書かれていまして、そのエリアの通り道が、サイドロードとかサイドゲート、ハーフゲートって書かれていますけど、この各エリアにですね、得意な選手たちが配置される、まあ、その形を作るのが重要です。で、アーセナルはそれどうなってるのかっていうところで、こちら、はい、特にですね、重要なのがペペの役割ですね。このペペがですね、得意なエリアっていうのは、このファジーゾーン。このね、サイドバックと1対1を仕掛けられるエリアで、CIS、カットインシューターの、まあ、ペペがいることが重要っていう、まあそういったところで、アルテタはここにペペを配置していました。で、スミスロー FWG、フリーウィンガー的な特性あって、まあトップ下としては、まあこのさっき属性表で見せなかったですけど、バイタラー、ライン間で受けるのがうまい。また飛び出すこともできますので、オーバーテイカーっていう属性もあります。なので、スミスローはセンターバイタルかハーフバイタル、どちらかに置いておいた方が機能します。ただ、センターフォワード、まあ開幕戦のバロ軍の場合はセンターバイタル、さっき言ったようなね、特性がありますので、センターバイタル、ハーフバイタルですし、オバメアンの場合はサイドに流れたいというか、流れるといいプレーをできますので、まあ、センター、ハーフのどっちかに置いて、そこからね、ハーフゲートからサイドゲートとか、こういう風に行く形なんですけど、まあ、基本的にね、4-2-3-1だとセンターバイタルはセンターフォワードが使いますんで、スミスローがどちらかに流れる形ですね。で、左サイドのサカ、さっき言った、フェイクウィンガーの属性がありますので、ハーフバイタルが得意です。ただ、サカの場合、利き足がですね、左利きですので、ここ入るとですね、中に仕掛けてカットインシュートっていうのはなくなってしまいますね。ただサカの場合は中でプレーできるんで、ここに置いて、まあ名前書いてないですけど、ティアニーが高い位置を取ってっていう、まあ、こういう形採用していたんですけれども、ペペが結構中入ってきます。で、サイドバックチェンバースが使われた時に、チェンバースの場合はハーフロントだったりですとか、スリーバックの一角をね、まあこの形成したところから上がってくって役割なんですけど、その辺曖昧にしてたんで、サイドバック上がってくる、まあソアレスとかでもそうですってなると、ペペ入ってくる、中央にはフォワードがいる、逆サイドサカいる、スミスローが下がっていくみたいな感じで、まあ今言ったように、このね、人それぞれがですね、得意なエリアにいられなくなっていたんですね。ただ今回のスタメンどうだったのかっていうところで、ペペを外しました。そして入ってきたのがバイタラの腕ゴールです。そしてフェイクウィンガーのスミスロー、そしてサッカーがこういった形で、利き足と逆にフェイクウィンガーこういう風に置いてたんですけど、内側にカットインでシュートをしやすい選択肢が生まれますので、今回の試合は最初からオバメアン、そしてセンターバイタルウーデゴール、右はですね、サイドハーフにサッカーで、左はサイドハーフにスミスローを使われまして、オバメアン中央いる、まあ、ウーデゴールここいる、サッカーこうで、冨安が下がってハーフフロントいる時の形、サッカーが入っていったら冨安はこっち上がるって感じで、それぞれがその時の状況で苦手なエリアに行かなくていい。まあ、サカの場合は外も張れますんで、ここ内外使い分けてですね、冨安も臨機応変にそこできますんで、サポート、高い位置でしたり低い位置でしたりっていう、その状況によって変える。で、ウーデゴールもですね、自分が得意なエリアに基本いられて、低い位置行く時もですね、左利きの選手でこういったね、こういうボールが得意なんで、それもね、ウーデゴールの良さを生かします。なんで冨安がこう入っていきやすいっていう、まあ、状況が生まれていました。で、左に置かれたスミスローはね、サイドアタッカーの、まあ、外張っとけって役割だとかなり、この脅威が減少するんですけれども、中にいられるハーフバイタルとかセンターバイタルまでいける形ですので、なんでね、外のティアニーが上がってって感じで、臨機応変な、まあ 3-2-5-2-3-5 でですね、まあどんどん相手のね、弱いところから攻めるっていう攻撃ができるようになってました。
これをねペペを入れてる時にはどうしてもさっきみたいに適材適所にならない形になりましたので、なんで今後もねこの形がすごくいいと思いまして、またねこういった配置論だけじゃなく瞬間的な、パスの共有、の仕方ね、今こっちに出したらこう走って、で次お前こっち走るよね、だから俺ボール返すよねみたいなのがこの3人の方がうまくいくんで勝率は上がると思います。ただペペを使うとしたらですね、使い方としてはね、左サイドに使ってね、例えばスミスローを外したら左サイドに使ってペペは張らせておいて、ティアニーですね、まあ前やってた3バックの一角的な役割をやらせて、そしてですね、この左のハーフバイタの方にウーデゴールを、まあ本当だったらあんまり活かせたくない選手ですけど、こっちにやって、もしくはスミスローをトップ下に入れてこっちにやって坂を入れて冨安が上がるみたいな形ですよね。もしくは右サイドを使ってもここにね、最初から右サイドにペペ、トップ下にサカで、左にスミスローを使ってこういった形でね、二次配置のところでペペがファジーゾーンに行く、サカがハーフバイタルに行く、スミスローがですね、この左サイドからハーフバイタル入ってくる、ティアニーが外取るみたいな、まあこういった初期配置二次配置で得意なところに、選手たちを置いてあげるっていうの、こういうのをですね間違わなければアーセナルすごく、強いチームで、選手たちがね今回の試合みたいに躍動感たっぷりにプレーしてくれますので、今後もね、この適材適所の配置を続けてほしいと思いました。で今後の懸念の話を、していきたいと思います。まず一つ目はですね、ボールが保持できる相手へのスタイルですね。どうしてもベンホワイトの空中戦っていうのはですね、まあ弱いというか、まあ単純に落下地点予測もあんまり上手くないんで、ってなるとどんどん放り込んでくるチームだったり、まあね、あの前線にターゲットマンがいて得点力が高い、まあ、選手がですね、まあ、後方からも入ってくるみたいなチームだと絶対苦戦するんですね。なんでサイドバックから冨安がサポートするっていうのもありですけれども、3バックにしたり冨安とベンホワイトの位置を入れ替えたりとか、ね、状況によってはベンホワイトをボランチにしてチェンバスだったりホールディングだったりを、まあ、サイドバックに使って冨安を中央に入れるとか、まあ、ホールディングだったらホールディング中央サイド冨安の方がいいかもしれないですけど、こういう風に相手もしくはね、あのリードしている時のですね逃げ切りの形とか、そういう時にあのこの空中戦でやられない臨機応変な対応が必要になると思います。で2つ目はですね、ボランチの質ですね。これに関してはこちらのスカッとご覧いただきたいんですけど、トーマスはいいんですが、まあ、ジャカに関しては昨日ね前半いいプレーしてましたけれども、時間が進むにつれてですね、まあ、足を出していけない場面での、まあ、軽率な足を、出しに行くような、ああいうねジャカっぽいね、ジャカったなっていうようなプレーだったりですとか、ちょっと不安なところちょこちょこ見られるじゃないですか。でロコンガに関してはボールを持った時の繊細なテクニックみたいなあるんですけれども、守備の時の強度だったりとか必要なですね、まあ相手への寄せだったりとかスライドとかかなり遅れるところがありますね。あの本当責任感がないプレー多いんで、まだまだサッカー少年みたいな感じが、抜けきれない、こっからねチームを勝たせる選手になれるかどうかっていうのが重要なポイントだと思います。で逆にエルネニ選手ではあるんですけれども、このねボールを持った時の、まあ、硬さだったりとかボールに寄りすぎてしまったりとか、こうボールを支配するスタイルの上でのちょっと、欠点が改善しないような、まあ、そういった特徴を持った選手でして、でナイルズに関しては対人の強さはあるんですけど、中盤に置いた時のポジショニングのセンスだったり判断が、まあ、正直壊滅的です。ってなるとトーマス以外をボランチに使う時の戦力の落ち方っていうのがえげつないんですね。もともとジャカとですねエルネに放出してここ入れ替えようとしていましたんで、アルテタとしてはチームのモチベーションだったりとか、まあね、あの今後ねワンシーズン戦わなきゃいけないことを考えると本音は言わないですけれども、今までねあの移籍市場で取ってきた行動、そして、ね現在起きているピッチ上での現象を考えると絶対に入れ替えたいポイントなんです。なんでここに関してはトーマスの稼働が悪かった場合ですね、今季も我慢のシーズンになるっていうのは十分あり得るんで、今回の試合すごいいい試合でしたけれども、トーマスがいない時のことはね、あのファンの方含め覚悟しておいた方がいいと思います。でこれをどういう風に乗り切るか、解決は3つです。1つは冬に資金を捻出して新戦力を獲得する。その新戦力もですね、強度と判断力と技術がある安い選手、そんな選手いるかっていう、まあそういう話ですけれども、ここでですねマジでお勧めしたいのは日本人ですよね。冨安成功したじゃないですか。日本人ってだけでピンキリなんですけれども、ただ今の日本のボランチ遠藤航、田中碧、森田、この辺はですねアーセナルで僕全然やれると思います。言葉だけの問題で冨安がいるっていう状況はですねかなりこう入っていくのにプラスですし、今言ったような選手たちはですねもう、そもそも海外に、いますので、英語とかもですね十分できる可能性ある。遠藤、田中、森田、ボールの移動中に逆を見れてフィジカルバトルもできて判断も間違いにくいっていう、そういった選手たちなので、この選手たちがですねアーセナルが冬に使える資金の中で獲得できるんだったら本当にあの獲得するべき、まあ労働ビザの問題とかそこまでは調べきれなかったですけど、本当におすすめの選手だと思います。あの日本人が日本人コンプレックスを持たなければ、この3人、さっき挙げたね、トーマス以外
外の選手だったらマジでスタメン取れると思います。でそれ以外にビスマとかアワールとか取れたらいいですけど、冬に取れるような戦力じゃないので、来たら最高ですけども、ほんと現実的に考えなおかつ戦力になるっていうのはこの日本人たちです。で2つ目はコンバートですね。トーマスがいない時にせめて守備の強度は落とさない、そして攻撃の、局面で判断をですね磨いていく、まあ、そういった経験値をね与えてあげるっていうのが、非常に重要だと思いますので、ね、その辺でねセンターバックからのコンバート、チェンバースなんか、フルハムに行ってた時にやっていましたので、この辺りで試していいかなというふうに思いますし、ね、サイドバックをですね、まあ、冨安を使わなくていい試合、もうちょっとね、こう攻撃的に行っていい時はセドリックだったりですとか、ね、もうちょっと不器用でよかったらここにチェンバース使って冨安をボランチっていうのもありだと思います。あとはさっき言った空中戦の部分を改善しながらですね、中盤の、守備の部分でも貢献してくれるってところを考えると、ホワイトをボランチにするのもありですね、360度のプレッシャーの中でどうなんだっていうのもあるかもしれませんが、その際は、2センターバックの、ね、脇にホワイトを落として、もともと得意だったブライトンでの3バックの形にするのもありですし、そこにね冨安センターバック、セドリックをですねサイドバックとか、まあ、そういった形で、ね、可変踏まえた上でですねベン・ホワイトの、良さだけ出る、悪さが出にくいみたいな、そういったポジションへの、まあ、コンバートアンというのはありだと思います。あとは普通に選手の質で見てると、タバレスなんか責任感ありそうでテクニックも高いんで、中盤ひょっとしたらできるんじゃないかなっていうふうに思いますね。もしくはテアニーを中盤にして、タバレスをまあサイドバックにするか。で、あとはコラシナツ、まあ、給料めちゃくちゃ高いっていうのもあって使いたい選手なんですけれども、センターバックで使われてます。ただセンターバックだとどんどん前に行ってそれが悪い方に出るね、後ろケアできてないよっていうね、そういったね、部分もありますので、あのコラシナツのですね、重戦車感、重戦車親方みたいな感じじゃないですか。あの感じをですね、ダブルボランチの一角に使ってシャルケでもやっていましたので、そういった強度を生かしつつ、ね、ボール奪った時の判断力が、どのくらいね、アーセナルの貢献できるのか、ここは未知数なんで、コラシナツのボランチっていうのは、僕はね、一つの案としてありだと思いますので、チェンバース、トミアス、ホワイト、タバレス、コラシナツ、この辺をボランチに使って、トーマスの脇でですね、強度を落とさない選手を育て上げるっていうのは、まあ一つありなんじゃないでしょうか。懸念としては、今いるボランチの選手の、メンタルコントロールの部分ですけれども、まあ、そのね、選手のメンタルコントロールしてて、結果がついてこなくてチーム状況が悪くなって、解任まで行ってしまったら元も子もないので、アルテタがここで鬼になれるかっていうのも重要だと思います。で3つ目、システム変更によるインサイドハーフの抜擢ですね。 4-1-2-3 引いた状態で使ったりですとか、前線から 4-4-2 で行ってみたいなやってますけど、あの 4-1-2-3 ベースのシステムしてしまって、トーマスの脇をウーデゴールと、スミスローとかサカとか、まあ、こういった選手たちで固めるっていうのは、十分ありだと思います。でその際に鍵になるのは、オバメアンをサイドに使って、あのラカゼット真ん中って全然ありだと思うんですよ。ただラカゼットに関しては、まあ、フランス代表に呼ばれてなかったりとか、ベンチになった時の態度とかでかなり、まあ、不満分子化したりとか、ね、そういった、ね、行動を許容した上でスタメンに出すとチームの団結を乱すっていうところがあるからこそ、ね、あのマネジメントを鬼になってるアルテタ、ね、あのサリバの件だったりとか、エジルの件だったり、グエンドゥジの件だったりっていうところを考えると、ラカゼットが出されない理由は、いい選手なんで消去法でこれしか見当たらないんですね。なんでラカゼットが出ていった後にこの辺は、ね、暴露したりですとかいろいろあると思いますので、ね、ラカゼットカプセンとか使われてますけれども、基本僕は見たいんですけど、ラカゼットの、ね、中央オーバーメアサイドはあまり見られないかもしれません。ってなるとマルティネッリ、このねサイドでアップダウン強度の高い守備をして斜めに入っていけるドリブルの得意な選手、このマルティネッリの出番もっと増えていいと思います。なのでこのねシステムを 4-1-2-3 とか、まあ、あの相手の強さによっては、3バックもありだと思うんですけど、こういったねボランチの人がいないだからしょうがないじゃなくて、他の調理法でどういう解決策を見せてくれるのか、いくつか僕挙げましたけれども、どんな形でアルテタが、このね、修正対応してくれるのかっていうのが今後のね懸念が、なくなるかどうかの重要なポイントです。で最後はですね、アルテタの修正力ですね。逃げ切る采配うまいっす。今回も、前のシティ戦もそうだったんですけれども、中盤の強度を上げるような交代とかですね、あの守備に切り替えた交代できるんですね。あのスパーズボールを持たされた時のこのね原理原則がないチームなんで困っちゃうみたいなね、ジャカが負傷してる間しか点取れなかったんで、なんでそういう風に考えると、後半ねもう 3-0 の状況なんで結構簡単にボールを蹴るようになって、相手に渡してスパーズがですね渡された上で何もできないような、より一層何もできなくなるような 4-1-4-1、まあ、4-5-1 に近いような布陣にしました。ああいうのは素晴らしいと思います。ただ今度攻撃面、攻撃的に行かなきゃいけないってなった時に、さっきの、まあ、サカの問題、サカに関しては昨シーズンも僕ね右のハーフバイタルにサカを置くべきって
言ってて置いてなくて、そこに坂を使うようになった。ずっとね、なぜかベジェリンが中入ってきてぐちゃぐちゃぐちゃってなってましたから、この辺がね、ちゃんと坂を使われるようになってやっぱり良くなって、この形一回捨ててまたスタートダッシュ失敗してたりとかするんですね。なんでこういった不器用さで、それ以外にも結構リアルタイム分析とか生配信とかで言ってるんですけど、細かく例えばセンターバックのチェンバース右高い位置上げちゃったりとか、まあ、今ちょっと言ったベジェリン中にね入らせたりとか、結構過程にこだわって目的見失ったりとか、攻撃面で必要な修正すぐできないみたいなのはアルテタのね、まあ、苦しい部分でもありますので、ただまあディフェンスに関して相手チームの対策を打って、それをね攻撃ときちんとつないで、ただ守りきるじゃなくて、どういう形でボール奪ってどういう攻撃すればいいかみたいな、そういったディフェンスビルダー的な要素もあります。そして選手を守りながらも鬼になるとか鬼になるっていうモチベーター的な要素もあって、最適解を見つけようとして時間はかかりますけど、そこにたどり着いてくれるっていう、まあ、オプティマイザー的な要素もありますんで、なのであれってた決して悪い監督ではないんですけど、前に出した動画で言ったように不器用な青年監督なんで、この不器用さっていうのを、まあ、ファンの方で支えてあげたりですとか、チーム全体で盛り立てながら、この正解にね近づいてくアルテタを、まあ、見守るでね、負傷者ができるだけ出ない、トーマス・マガリアニスがちゃんといるみたいな、こういうところがですね、アルテタ・アーセナルが今後も躍進できるかどうかのですね重要なポイントになりますんで、今回の動画を見た上でですね、今後のアーセナル楽しんでいただけたら、嬉しいと思います。というわけで、面白い動画だと思ったらいいね、コメント、チャンネル登録よろしくお願いします。レオタルトボーでした。